10月12日、東京板橋、夜のいよいよ風雨激しくなってきました。これはすごいわ。先ほどの1本前の動画、2本前の動画とちょっと明らかに状況が変わってきてます。電気や水道、ライフラインの異常事態にも備え、お風呂に水をためておく、充電をしっかりしておく、避難場所を確認しておく。皆様できているかと思いますけども、まだの方がいらっしゃいましたら、ぜひともご確認の方お願いします。う